こんにちは。チベットテレビのトシツモです。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はラダック訪問を終えられ、ダラムサラへ向けて出発されました。ダライラマ法王はインドのモディ首相に対し、チャンドラヤン3号の歴史的な月面着陸を祝福されました。カリフォルニア州のコントラコスト郡はダライラマ法王のお誕生日を平和と正義の日に設定しました。元チベット人政治犯ソナム・ギャブ氏が亡くなり、多くの人がソナム・ギャブ氏の死を悼みました。アメリカの国務省はチベット人の子どもたちの同化政策に関与した中国の公務員のビザ制限を発表しました。中央チベット政権はヨーロッパ在住のチベット人青年に2023年ジュネーブフォーラムへの参加を呼びかけています。チベット政策研究所が第9回チベット青年研究者会議を開催しました。チベット事務所台湾、チベット人の子どもたちのための夏のチベット文化プログラムを開催しました。ダライラマ法王は1ヶ月以上にわたるラダックの霊での滞在を終え、ダラムサラに戻られるため、今朝ニューデリーに向けて出発されました。で、空港へと続く道や通りは、花や白いスカーフを手に、法の長寿と健康、法のまたの訪問を祈るラダックの人々で埋め尽くされました。今週水曜日、ダライラマ法王は、ナレンドラ・モディ首相にチャンドラヤン3号の月面着陸成功を祝福する手紙を送られました。その手紙の中で法王は、チャンドラヤン3号の着陸の成功はインドの人々が古代より科学の発展に力を注いできた当然の結果であり、この任務を成し遂げたインド宇宙研究機関の指導者とそのチームの努力を評賛しますと述べられました。法王はインドの偉大な成功を大喜びになり、インド宇宙研究機関が今後も科学的分野において努力し、リーダーシップを取り続けていくことを願っておられます。チベット人にとって喜ばしく、ダライラマ法王の変わらぬ影響力の表れでもある物事です。カリフォルニア州コントラコスト郡でダライラマ法王14世の誕生日を平和と正義の日とする決議が可決されました。この取り組みはチベット人活動家であり、チベット擁護団体 BTEC のメンバーでもあるテンジン・ランドル氏とチベット国際憲兵のプジュン・ツリン氏の努力によって実現しました。チベットからの悲しいニュースです。中国の刑務所で17年間を服役してきた元チベット人政治犯のソナム・ギャブ氏が8月16日に亡くなりました。ソナム・ギャブさんは1989年9月27日にラサで行われた平和的なデモ活動に関与してきたとして1989年トラプチ刑務所に3年間の刑を言い渡されました。1998年7月、政治的な理由で再び逮捕され、4月ニャラン刑務所とラサのサンギャプ刑務所に1年間収監されました。3度目の拘束は2005年8月28日でした。いわゆるチベット自治区成立40周年記念行事の直前だったこの日、中国国家安全局はソナン・ギャブさんの家からダライラマ法王の写真、ビデオテープ、本などを押収し、
ナムギャルボさんは国家の安全を脅かしたとして拘束され、トラチ刑務所に12年間の収監されました。2006年11月3日にはチュシュル刑務所に移送されました。ソナンギャポさんは中国の刑務所に合わせて17年間を服役しました。ソナムギャルボさんは1955年6月14日にロカ市のグンカル郡で生まれ、ラサの永住者でした。亡命チベット人コミュニティは遺族に哀悼の意を表し、ソナンギャプさんのチベットの自由への長年にわたる無償の献身に敬意を示しました。アメリカのアントニー・ブリンケン国務長官は2023年8月22日発表された報道声明で、中国政府が応援する寄宿制学校で100万人以上のチベット人の子どもたちを強制的に同化させることに関与しているとして、関与した公務員に対してアメリカ国務省が中国政府の間ビザ制限を課す措置を取っていることを明らかにしました。ブリンケン国務長官はこれらの強制的な政策により、若い世代のチベット人の間でチベットの独自の言語、文化、宗教の伝統が失われる可能性があると、中国の同化政策の影響への懸念を表明しました。アメリカの国務省官の報道官であるマシュミラ氏やチベット問題の特別調整官であるアズラゼヤ氏も同様の懸念を表明し、中国政府の寄宿制学校でのチベットの子どもたちへの強制的な同化政策を非難しました。中央チベット政権はジュネーブフォーラム2023年に参加するヨーロッパ在住のチベット人の青年を募集しています。興味のある方は2023年9月1日までにオンラインで申し込んでください。この取り組みは2日間のフォーラムの中で行われる議論と交流を通してチベットの若者たちに力を与えることを目的としています。応募者の中から志望動機と履歴書をもとに20名のチベット人が選ばれます。詳細は www.tibet.net をご覧ください。ジュネーブフォーラムは2018年からスイスのジュネーブで開催されている中央チベット政権による人権に関する国際フォーラムです。これは中国の普遍的定期的審査の第3サイクルを背景に構想されたため、最初のジュネーブフォーラムは2018年11月2日に開催されました。今年の第5回ジュネーブフォーラムは2023年10月26日と27日に開催されます。今年の中心テーマは人権衰退、中国の支配地域で人権専門家、研究者、人権擁護者、学者、政策立案者が2日間にわたり中心テーマに関するさまざまなトピックについて議論します。選ばれたヨーロッパ在住のチベット人青年たちはフォーラムに直接参加し、ゲストや講演者、他の参加者と対話できます。宿泊費と寮費は選ばれた応募者に後日電子メールで送付されるガイドに従って中央チベット政権が負担します。今週の火曜日、ヒマラヤ地域を含む約30人の若者チベット研究者がチベット政策研究所主催の第9回チベット青年研究者会議に参加するため、サラー大学に集まりました。開会セッションはチベット議会のケンポ・ソナムテンベル議長、情報国際関係省秘書のカルマ・チュイン氏、チベット政策研究所理事のダワ・ツリン氏、および所長のパサン・ツリン氏によって主催されました。ダワツリン氏は挨拶の中で中国によるチベットの歴史に関する物語と国際社会に対してチベットへの不法占拠を正当化しようとする一貫した態度に積極的に対抗することの重要性を強調しました。秘書のカマ・チュイン氏は研究者たちに北京政府によるチベットにおけるさまざまな政策の設定と実施に細心の注意を払うよう
研究者たちに呼びかけました。さらに、研究結果をさまざまな言語に翻訳する必要があると強調しました。ヒマラヤ地域からの研究者たちには、チベットの宗教と学術遺産の保存への協力を求めました。チベット国会議長は研究の質と生産性の向上の重要性について述べるとともに、歴史的状況と中国のチベット政策で起きている動きを検証することの重要性を改めて強調しました。3日間の会議中、研究員たちは中国の政策と指導者、宗教、文化、言語、中国の不法占拠の下での経済などの視点から中国の政策と指導の下での現在のチベットの状況に関する研究結果を発表し、議論しました。チベット事務所台湾は、台湾のチベット協会、フィントン五足訓編林寺院、ユリン五足ジャンジュブ林寺院と共同で2023年8月18日から20日間までの3日間の台湾の3歳から18歳のチベット人の子どもたちを対象とした夏のチベット文化プログラムを開催しました。チベット事務所台湾と台湾の仏教哲学の教師である天神ナムドゥル・リンポチェ、五足訓編林寺院のチョップ・リンポチェは、子どもたちに水、線香、バタランプ、礼拝などの仏教の基本を説明しました。子どもたちは両親と共に現地のチベット仏教僧院を訪れ、3日間のプログラムの間に仏教哲学の授業を受けました。このプログラムには4歳から16歳までの合計21人の子どもが参加し、男の子が12人、女の子が9人でした。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。